福さんの雨漏り診断士米田です。今、戸建て住宅での改修工事をしています。この辺からちょっと雨漏りしてたんですね。でそれで原因箇所を調べました。すると、古い化粧スレート剤の経年劣化で雨漏りしているということが分かりました。でそれで化粧スレートの屋根材を取らずに、そのまま上に、吹くカバー工法ですね。しぶきをオーナー様がご選択されました。このカバー工法の利点は、ゴミを捨てる代金がかからずに済むということです。化粧スレート剤の古いやつはアスベストが入っています。アスベストは人体に有害です。ですから法律でそれを捨てるのに厳しくいろんなことが要求されるようになりました。でそうしますとコストがかかっちゃうんですね。でそのようなわけで、比較的というかだいぶ、例えばこういう屋根、昔のね、日本の屋根瓦よりははるかに軽い化粧スレートの上に、さらにまたそれより軽いこういう材料できちんとしぶいていくっていうね、そういう工法です。